チームに貢献したい一心で打席に立った東京ドームで初ホームランが嬉しいと逆転できるように次の打席ですからこの打席も頑張るよと話しています。はい、ここまでの2本は東京ドームではありませんでしたから東京ドーム初ホームランセンター山崎レフト浜田そしてピッチャーの石山に代わっているスワローズです。さあ松井さんこの回のジャイアンツですね。そうですね、回ね8番ですけど、はい、彼はね、ブリンソン今日好調なんでね、はい、期待したいですね。出てほしいですよね。こう当たる時となかなかバットが締めがちな日、ちょっとこう差がはっきりしていると高橋さんからの話がありましたが、今日はツーベースホームラン迎えた3打席目、フォークボールでしょうか、バットが回りました。スライダーです。石山が13試合投げて 2.19、 8つのホールド。ジャイアンツの控え足を今ご覧いただいています。ブリンソンの後はピッチャーの菊池、今背番号40番中山が準備をしています。追い込まれてからあまり変化球サード村上前に落とした。さあ間に合うか、一塁送球、一塁がボールがそれた。痛烈な当たり、記録ヒット、記録はヒットです。いや先頭のブリンソン出ました。今日3打数3安打。これは高橋さんもね、はい、見てると今日当たる日だっていうことでね3打数3安打ですね。3塁だったら最後下だもんね。これは今審判カメラでご覧いただいていますが、今シーズンは NPB と審判団協力のもと球審カメラに加えて1塁、2塁、3塁の塁審にもカメラを装着いただきまして全審判カメラを実演しています。グラウンド内の迫力ある映像をお届けします。いやそれにしても今夢の辺りで受けたんですが、かなりそうですね。でも僕はサードとしてはもう精一杯のプレーですよね。サード語れるほどの守備力じゃなかったんです、私は。